食感でそのまま食べられます。これはドライフルーツのナツメなんですよね。そうです。だけどナツメで最近コンビニでも買えるようなものはもっとパリパリしてますね。あれは輪切りにして乾燥したナツメチップスになってるものですね。なんだろう、黒糖のような深い甘みというか、そうなんです。感じられますね。これ激角だよそれ。なんだろうこれ、黒糖っぽい。美味しい。黒糖パンみたいな。あ、確かに。